大林素子さんがゼネラルマネージャーを務める女子バレーボールチームブレス浜松が来年秋に開幕予定の新リーグ参入を目指し施策を発表しました。大林素子さんがゼネラルマネージャーを務めるブレス浜松は来年10月に開幕する SV リーグへの参入を目指しています。昨日開かれた会見でブレス浜松が地元浜松に支持されているチームであることを示すため署名活動やクラウドファンディングを実施すると発表しました。署名は10万人分、クラウドファンディングは300万円を目指すということです。浜松盛り上がってるよ、静岡盛り上がってるよっていう皆さんの声がもうどれだけ大きいかっていうのは本当に大切な審査基準となりますので。キャプテンの水上真由子選手は盛り上がりだけでなく実力でもリーグ参入を認められるよう頑張りたいと意気込みを語りました。